どうも、猫の目です。今回、ウィークエンドシトロンっていうのを作ります。これ何かって言ったら、パウンドをやっちゃうけど、普通の。普通のっていうか、レモン味の、シトロンがレモンっていう意味で、パウンドケーキフランス語でカトルカールっていうんやけど、そのカトルカールではあるんやけど、こうなんか、別名がついとるみたいな。ウィークエンドっていうのが週末で、なんか週末にこう、なんか家族とかで食べようぜみたいな。そんな感じ。なんか週末に食べるケーキみたいなやつ。で、このシトロン、レモンが入っとるっていうことと、あとはグラスアローっていうなんかパウンドケーキにさ、こう白いなんかちょっと甘いやつがかかっとるみたいな。で、パウンドケーキ動画でやるのも久しぶりなんやけど、パウンドケーキって3つ仕込み方があって、基本的にはシュガーバッタ法っていう、バター柔らかくして、砂糖入れて、卵入れて、小麦粉入れてっていう一番ベーシックなやつ。で、もう1個がメレンゲを立てて合わせるやつ。で、もう一個が、卵を泡立てて、粉入れて、最後バター入れるみたいな。スポンジ、ジェノワーズと同じ仕込み方っていうのがあって、別、どれでもいいんやけど、なんか好きなやつでいいんやけど、他のケーキとかでもさ、結構シュガーバッタ法って多いけん、今回ちょっとジェノワーズ法でやろうかなと思って。ただ分量全く同じで、その別の作り方でもできるけんが、なんかやりやすいやつでやってください。では、作っていきましょう。はい、で、はい。で、今回のパウンド型はこのちょっと細いやつ、パウンドスリム型。なんかね、細いと、なんか、シュッとしてかっこよくなるね。で、結構このパウンドのスリム型って、こう紙がちょっとでも寄ると、こうなんか入れにくくなるように生地が。だけできれば、バターを薄く塗るか、理系剤っていうこんな便利なやつがあるんですよって見せようとしたけど、なんかなかったわ。なんかスプレーオイルみたいなやつとかもあるけん。そういうのを塗るか、バター塗って、こんな感じで薄く塗ってあげて、で、型紙を入れると綺麗に入る。はい、こんな感じ。パウンドの型の準備ってだるいよね。ただその型紙ってなんかもうすでに切ってあるやつとかが売っとるんよね、結構。製菓材料店とか、100均とかにも多分、スリム型はないけど、普通のやつは売っとんの。やけなんかその、狂ったようにパウンド作りますっていう人は、そういうの買った方が楽やと思う。そしたら全卵ほぐして、で、グラニュー糖と、レモンの皮。なんかこのレモンさ、めっちゃ青いけど、そういうやつらしい。ちなみにこれゼスターってやつね。皮をするやつ。もう先にレモン汁を絞っとくわ。よし。で、そしたらもう一つ準備がこの薄力粉とアーモンドパウダーもふるっときます。今回ジェノワーズ法やとね、その泡立てた後にパッパパッパ作っていかな。気泡が死んでいくけん。はい、じゃあそしたら湯煎準備して、これでこのグラニュー糖とか入れた卵を、人肌ぐらい、40度ぐらいかな。まで、温めて、グラニュー糖を溶かすっていうのと、卵は温めるとこう泡立ちが良くなるけん。で、横の方で、こっちの湯煎火つけて、この後で溶かして入れるバターと、さっき絞ったレモン汁。で、これ合わせて、湯煎にかけて溶かしておきます。で、そしたらこっちはハンドミキサーでわーっとしていく。高速で。
はい。で、こんな感じでこう、なんか線が描けるぐらいもったりしてきたら、中速に落として1分ぐらい混ぜます。で、そしたらふるっとった薄力粉とアーモンドパウダー入れて、で、ゴムベラで混ぜます。で、ちょっと粉残っとるかなぐらいで、溶かしとったバター、だいたい50度とかあったら十分。こっちに少し入れて、で、合わさったら OK。で、そしたら、この用意しとった型に入れて、もちろん、絞り袋で入れてもいいし、なんかこうやってやるの怖い人は。で、シュガーバッタ方より、やっぱ生地はこう、緩いというか、ふわふわしとるけん。こう角とかも絞り袋じゃなくても普通に全部入ってくれるから。あとちなみになんか俺分量全部一緒でできるみたいで言ったんやけど、普通のシュガーバッタ法でやるときは空気があんま入っとらんけんベーキングパウダーを入れて膨らませてあげないけんなんかそこだけ注意で。はい、焼けました。はい、じゃあこれでちょっと粗熱が取れるまで待ちます。で、ある程度粗熱が取れたら、で、これあんまり長いこと外置いとっても乾燥するし、シロップとか打たんけんね。あとパウンダー出来たてより1日ぐらい置いた方がこうしっとりしてこう生地が馴染むんよね。やけん一晩置こうかなっていう感じです。はい、じゃあそしたらこのままもう仕上げてもいいんやけど、ちょっとね、今回はここをちょっとだけ切り落としてこう逆さにしてこっちを上にして仕上げるみたいなのあるやん。ちょっとあれにします。今回あんまりなんかねこう焼き上がりの形が良くなかった件がなんかちょっとどうしようか迷ったんやけど、ほい。いやなんかね俺こっちの方が好きやとよね。パウンド全般このウィークエンドシトロンやなくてもなんかシュッとしてかっこいいやん。そしたら最後グラスシトロンかけるやつね、こう白いやつ、それを作ります。粉糖とレモン汁、これわーっと入れて、である程度混ぜて、バチバチに硬いやんまだこれ、ドロッドロ、水を足して、硬さ調整していきます。別全部レモン汁足していってもいいんやけど、多分結構酸っぱくなると思うんよね。あとは粉糖のダマができんごつ、ちゃんとゴムベラでこう潰す感じで混ぜて、でこうなんか薄くかける感じで、やりたいか、それともこう真っ白な感じでこうしたいかとかで、この硬さも変わるけんがなんかお好みで。で今回はちょっとこう濃いめにつけたいけん、こんな感じで、なんて言ったらいいとこれ。作ったらこう、トトトトトトって落ちてって、ここでちょっとこう、こんもりなるけど、すぐ溶けていくよ、みたいな感じの、あれでやります。いい。もうちょっと、説明できんけん。こんなね。はい、じゃあそしたら、もうこれをあとはかけて、で、これ作ったらね、すぐにかけた方がいいけん。乾燥してくるんよね。で、パレットとかで、
で、こう、綺麗に別に塗らんでも、ドリップケーキみたいな感じで、タラタラって感じでもいいし、綺麗に塗っても、どっちでもいいけん。で、固まる前に、もうピスタチオ。ちょうどかっこいいのがあったけん。これに乗せようか。はい、じゃあそしたらこれで、ちょっと一瞬だけ冷蔵庫入れて、パパッと固めてきます。はい、じゃあカットしましょうか。っていう時に私もう切っとるんやけど、サムネイルで。で、これ横もかかっとうけん、こう手で持ってこう切れんから、まあ普通のこういう平刃の包丁で、まあちっちゃいけんちょっと大きめにしようかな。で、冒頭で週末に食べるみたいな言ったやん。週末に食べる、こうなんか切り分けて、食べていこうねみたいなノリなんよね。だけど今日は3切れ食べちゃおうみたいな。なんかそんな感じ。で、食べた後にもう一切れ食べようっつってまたこう切るみたいな。そういうことをやりがち。あ、でもこれとかも結構なんかサムネっぽくね？どうこれ？そうでもない？どう？これとサムネどっちがいい？どっちがいいとか言うとさ、この間みたいにまた俺が言った方じゃないやつがいいってめっちゃ来るけんね。コメントで。謎の団結力を発揮してくるけん。まあまあまあ、とりあえず食べましょうか。よし、じゃあいただきます。うん。このね、グラスシトロンが、めっちゃレモンの味がね、する。めっちゃする。一回ちょっとパウンドの部分だけで食べるわ。パウンド自体は、でもちょっと比較しとらんけど、ジェノワーズ法でやった方がなんかちょっとこう、卵っぽい感じは出る気がするな。ちょっとこう、カステラっぽい、ふわっとしとるんやけど、なんか卵の風味がみたいな。パウンド単体で食べるとあんまりレモンのケーキだみたいにはならん。いや、レモンの味はするんやけど、レモン風味のケーキみたいな感じ。まあでも、こんぐらいがちょうどいい気もするね。やっぱこのグラスが、この口に入れたらさ、グラスが最初に溶けて、ギュッてくるんよね。こう、レモンのあれが。で、その後こう噛むと、なんかこう、ふんわり後から来るみたいな。まあなんかどうやっちゃろうね、その、ジェノワーズ法とか、同じ配合でボンボンボンって比較とかしたら分かりやすいんやろうけど、まあでも基本的にパウンドをジェノワーズ法とかで作っとうのはほぼ見らんね。ごちそうさまです。いや、サクサク食べれるんやけど、やっぱパウンドはパウンドやけ、やっぱバターケーキのこう食べた感みたいなのもあるし、まだこんだけあるっていうこの楽しみ感みたいな。で、まあこれを1週間かけて食べていくみたいな。いや、1週間かけて食べていくっていうか、家族とか恋人とかがおる人はさ、すぐ食えるやろうけど、俺一人で食うけん。それは1週間かけて食うよ。ごめん、なんか逆ギレみたいになったね。で、保存についてちょっと言っとこうか。できれば冷蔵より涼しい常温がいいよ。言ったら18度とか、まあ20度ぐらいが一番いい。まあ冷蔵庫とかで5度とか、そんぐらい、5度とか10度とか。ぐらいってこう、タンパク質のこう老化が進むんよね。一番。焼き菓子とかパウンドとか、ああいう系は基本的に冷蔵庫よりは涼しいとこが一番いいけん。まあ今ぐらいはだいぶ涼しくなってきたけん、常温でいいかなっていう感じ。まあなんか優雅なあれが送れるけん、なんか作ってみてください。では、チャンネル登録と、あと Twitter とインスタと、あと一応サブチャンがあるけん、この間あげたもあるんで、なんかその辺もいろいろとよろしくお願いします。じゃあ、お疲れ様でした。バイバーイ。